どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのゲンです。過去深海に住んでいたことにしてみたいなはい、すいません、ちょっと過去深海に住んでみたかっただけの人になったね、本当に私、さやと思います初めての人は覚えて帰っていただけたら嬉しく思います。長えな、挨拶がいつもということで、今回ですね、こちらでございます。なんて書いてあるでしょうか。せーの、心身を軽めに鍛える。軽くないけどね、どう見ても。はい、ということで今回こちらです。ピッツ。徐々に生き物になっていく人類の進化じゃないから別に、どう見てもメタモンなんだけど、ずっとということで今回やっていく企画はこちら。ディドン、世界一高級な1本5万円の鉛筆でお絵かきしてみた。うもうダメみたい。ダメそう、間もなくじゃん。はい、なんかすごかったね、なんかすごいワードだったね、うん、すごかったよね、うん、今までも確かにいろいろ高級画材シリーズやってきましたよ。先日だとね、あの真島先生にいただいたルイ・ヴィトンの絵の具、はい、あれもやばいですよ、あれもやばいですよ、金額が、金額、うん、グッチの色鉛筆だって10万円くらいだったけど、いやそうね、あれバーっていっぱい入ってたから、うん、まあ、てか大体あの箱代とか模様代にデザインねかかってるわけ、はい、今回、はい、鉛筆1本で5万円です。やば、何それって思う。でマグロも1本で200万ぐらいするから、やっぱマグロと比較するマグロの1本とはもうレベルが違うんだよトンじゃねえかよまあということで今回はですね、お絵かき自体は至って普通のことをするんだけど、それ今日超贅沢な鉛筆お絵かき、何それっていう、世界一高級、あ、まあ分かんないです、厳密には分かんない、そういった大きなブランドのコラボとかがあるかもしれないけど、うんうん、今回はなんと画材メーカーです。ちゃんとだから純然たる高級品です。もうそのメーカーがよりによりをかけたという、そうです、よりによりに腕をポンしたわけです。よりよりの腕ってことですよね、はい、そういうことですよ、うん、かわいそうにこんなやつに買われちまってまあまずはね、その商品を見せる前に、はい、あの鉛筆って何ぞやっていうところから皆さんに、あー、はい、またね、そうやってご説明できればと、じゃあやっぱり、ね、期限を知った方がいいから、あの鉛筆が登場してくるところで一番リプレイされたところってことで山になるやつ、やめろやめろやめろゲンさんの最初の豆知識いらないとか言うな一応毎回調べてきてんだけど、ちゃんとゲンさん、まあ、聞きたい人だけど、ゲンさんファンだから、ゲンさんのクイズコーナー、はい、うん、まあ、センサーがリクエスト、え、何が、今日クイズはない、あ、クイズな、クイズないですか、ごめん、嘘、ほんと飛ばすか、飛ばすまあまあ、ちゃんと端的にいきましょう、はい、はい、はい、まあ皆さん鉛筆といえばこちらメーカーね、トンボさんの鉛筆なんですけども、はい、まあこれはおなじみのね、うんうん、皆さんよく小学校とかでも使うやつですね、はい、HB です、はい、HB でございます、はい、あ、じゃあ先にクイズいっていい、うん、やったー、うん、さやさんクイズ求めてきたから、俺が調べてきた中で今一瞬でクイズ思いついたから適当に出すね、HB、 はい、はい、学校とかでもよく HB が使われていましたが、はい、現在では使われることが少なくなっており、現在主流は B か 2B になっております。なぜ、それはなぜ、でも、うん、僕たちが子供の頃って推奨されてたのって B とか、うん、HB とかそのあたりだったでしょ。いや、そう、なんか大体なんか B だった思い出がある。なぜか今は推奨されてるのは 2B あたりが多くなっているらしいです、うん、それはなぜでしょうか。なんでだ、やっぱ濃い方がさ、はい、美しく見えるから、やっぱコントラストっていうのを気にして、まあ、あの現代人、まあ、令和はやっぱコントラストを気にした方がいいです、うん、白と黒、やっぱここがはっきり、白黒はっきりした方がね、そうそうそう、うん、なんかこう、あ、日本人ってさ、うん、ほら1から5でさ、はい、あのサービスの紹介してくださいって言われたじゃないですか、大体、はいはい、ね、うん、大体3か4につけて、うん、そうで5につけて、日本人が圧倒的に少ないらしいんです、うん、海外のサービスって、はいはい、あの5つけて、なんで5つけてくれるんですかっていうのが逆にね、それが不安になったらしいって、はいはい、3か4をつけがちな、結構はっきりつけられない日本人に、白黒はっきりつける B と 2B をおすすめしてるんです。違います、尺を返せちょっともう、はい、今日喋りすぎて顎痛いわ、顎が痛いの、喉、うん、じゃなくてはい、違うんすか、正解は、はい、昨今筆圧が低下してるらしいです、うん、え、筋力の話なの、子供の筆圧が低下しているらしいので、うん、柔らかい方にシフトしていってるらしい、じゃあ HB だとこうなんていうか、はい、ちょっと見づらくなっちゃうぐらい、まあ薄くなっちゃう子が多いっていう、うん、まあごめんなさい、これは諸説あるので、うん、まあそれだけじゃないと思うんだけど、要因の一つとしては筆圧の低下らしいです、ね、
面白いですね。じゃあゲンさん、はい、波に逆らってんじゃん。俺はもういやだって別に令和っ子じゃないから俺平成男児だから平成男児きつだってゴリゴリパッキパキ。そうだよゲンさんだってアップルペンシルの先っちょどんどん削れてくる。いやマジ俺アップルペンシル向いてないんだよ。もう最近はボールポイントに変わったから、ボールポイントって金属のペン先のアップルペンシルにして、そうすると今度はあのペーパーライクフィルムがゴリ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 削れてる。もう今思うね、常に誰かを傷つけて絵描いてる。人を傷つけながらじゃないと絵が描けない人になってしまう。それまあそんなことは置いといて。え、そうなんだ。そうなんですよ。なんかそうらしいです。まあ、っていうことでだいぶ脱線して急にクイズが始まったんですけども、うんうん、鉛筆の起源は1560年代、はい、イギリスのボローデール鉱山で良質の黒鉛が発見されて、はい、まあ、その黒く滑らかな性質っていうのが注目されて、はい、それをね細かく切ってみたりとか、うん、握りの部分をその紐で巻いたりして、まあ、これ描けるやんっていうところで世界初の鉛筆が作られた。え、てかさ、めっちゃ最近じゃない？いや、そうなの。意外と。まあでもそんな感じで作ったんだけど、はい、今度イギリスのボローデールの黒鉛を掘り尽くしちゃう。あら。と、うんうん、今度それを黒鉛の粉末と硫黄を混ぜてこう溶解してって練り固めて棒状にするっていうのが考案される、うん、それが今の多分この鉛筆に一番近い形になりますね。1760年にカスパー・ファーバーというドイツ人が、あれ、黒鉛の粉末を硫黄などで固めた芯を作ったと、はい、おそこからまあ徐々にいろんな人がまたさらに改良を重ねて進化していったんだけど、でも皆さん、あのファーバーって絵描きの人だったらなんか聞いたことない？ファーバーまで言ったらなんか言いたくなる？ファーマー、うん、農場行ってどうすんの？絵を描く方に戻ってこいよ。ファーバーボケようとしてんだから、ちょっと今考えてんだから、ちょっとボケよう、ボケようね、うんうん、カステル正解です。ファーバーカステルです。はい、今さやさんがよくあの色、うん、水彩画で仕上げに使ってる鉛筆のメーカー、はい、あれファーバーカステルって言うんですけど、はい、カスパーファーバーという方が創業者でドイツの鉛筆から創業してます。そして、はい、今回世界一高級な鉛筆、はい、こちらです。ドン、ファーバーカステル社でございます。うわー、そのもう鉛筆の始祖も、はい、もうそうですよ、始祖も始祖よ、うん、で僕たちが今回買ったのは、うんうん、ファーバーカステルパーフェクトペンシルマグナム。マグナムなの？マグナムっていうやつです。もうなんか名前が全部強そうなんだけど。もう全部強い。ファーバーカステル伯爵コレクションっていうシリーズになる。伯爵なんですか、はい、しかも爵位も得てるの、はい、まあいろいろシリーズがあるんだけど、うんうん、まあちょっと幅がありまして、うんうん、もう、 うちが買ったのは4万8000とか、まあ、約5万ぐらいで購入させていただいて、はい、そのシリーズのマックスは多分ね8万ぐらいのやつもあるのかな。やば。だこのブランドとしてそもそもこの伯爵コレクションが誕生したっていう経緯が、うんうん、1993年、はい、もうあのファーバーカステル、さやさんも生まれて1歳です。いいね、さやさんの歴史と照らし合わせなんか当時さやちゃん1歳だ、いいね、その毎回当時さやちゃんはいいね、いらんねんそれ。1993年の8代目当主、はい、アントン・ボルフガング・ハーバーカステル伯爵によって作られたブランドですね、このシリーズは。いいてー、待って、アントン・ボルフガング・ハーバーカステル伯爵。かっこいい。かっこいいすぎる。かっこいい。だいたいそういうのって万年筆がさ、かっこよかったり高かったり高級なところにいたりするんだけど、うん、高級な文房具っていうとなんか万年筆って感じ。そうそうそう、それに対して、はい、そのブランドのルーツであるファーバーカステル社のルーツである鉛筆、うん、はいはい、その鉛筆をきっかけにブランドを発展させようと、あ、いうところの、うんうん、まあ、鉛筆で発展させたわけじゃん、うんうん、だからこそ鉛筆を作ろうという、おしゃれな高級文房具の中で鉛筆も躍り出たい、もう鉛筆をやろう、うちじゃなきゃできんという、かっこいい、鉛筆のようなシンプルなものでも進化ができるっていうそのプライドで作り上げたパーフェクトペンシル、うん、最高の鉛筆として作り上げられているらしいので、はい、今回こちらを使ってお絵かきしていきたいと思います。ちょっと重いんだよな。パーフェクトのゆえんを皆さん今から体験していただこうと思うんですけど、うん、パーフェクトだよ皆さん、はい、パーフェクトなんです、うん、いきます。うわー、うわ、なんだこの箱、箱がおしゃれすぎる。時計とか入ってるやつじゃんね。えでもこれも箱代で5万ぐらい取ってるんじゃない？なんかね、箱代もすごそうだけどな、これな。え、すごい。あ、待って、これが鉛筆さんでいらっしゃいますか？あ、そういうことだ。で、これ、この袋に入ったのが鉛筆さんだ。これが鉛筆さんだ。はい。で、ちょっと、こちら。鉛筆が多分これなので、一旦しまって。うわ、いる！いきます！こちら。パーフェクトペンシル！うわー！おー！え、太い！太。開けました。はい。はい。出ます。ごめんなさい。ごめんなんか、ごめんなんかドラマチックなご対面ができなくて、ふっとすごいちっちゃい声で、あ、ごめんって。すげえ温めたのに、すげえあっさり出しちゃったよ。自分でびっくりした今。
ょっと待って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 、キャップ出てこない、キャップが出てこない、全然パーフェクトじゃない、よしよしよし、開ける人が全然パー、はいはい、お待たせしました、こちらがはいはい、パーフェクトペンシル、マグナム、はい、マグナム、ね、うわいやもう見てるけど、やばい太い、しかもなんか芯の部分もでかくない、なんかでかい、でちなみにですね、このパーフェクトペンシル、はい、なんでパーフェクトなのか、うん、まあもちろん品質もって意味なんですけど、はい、パーフェクトたるゆえん、書く、消す、はい、あ、消すことも、あ、まあもちろん消しゴムついてる、消しゴムがついてます、でここでもさ、はい、友達に貸した鉛筆でここ消す、使われてたらちょっと怒るやつ、あ、そう、ね、使ってない人ですよね、そうそうそう、でそしてはいはい、あれ、なんかそんなとこも開くんすか、わ、これ鉛筆削りだ、え、すごい、パーフェクトペンシル、なんと削るよ、削りもついてくる、あ、そういう意味でパーフェクトなんだね、書く、消す、削る、そして携帯するという4つの機能が1つになった、まさにパーフェクトです、パーフェクトだらしいですよ、持ちたい、すごい重い、あ、重い、ずっしりする、なんかすごい高級なというか、うん、いいずっしり感がね、すごいわ、え、でもこれさ、スーツのさ、イケオジ紳士とかがさ、ヒゲ蓄えたな、そうそう、こちらにサインをお願いしますって言われた時にさ、うん、こう胸元からスッと、うん、なんかかっこいい万年筆をお持ちなのかなとか、キャッポ、鉛筆だ、あの、すみません、あの、サインはペンでお願いします消えちゃう、全然パーフェクトじゃない、そこはいやでも、ね、まあでもそういうことです、ちょっと人に見せたくなるぐらいおしゃれ、これはすごいね、うん、かっこいい、あの試験で隣のやつがさ、ふっ、うん、って言ってさ、これびっくりするよ、ね、乱されるよね多分、うん、横のやつこれだったら乱されるよね多分ね絶対受験終わった後いろんな人に言うよ、もうバズる多分それ、うん、じゃあちょっと試しに書いてみますか、え、じゃあゲンさんちょっとパーフェクト、いいですか、ちょっとパーフェクト、パーフェクトお願いしますよ、はい、パーフェクト濃い、こちらコードは 4B でございます、はい、あ、相当濃い、相当濃いです、これ柔らかいです、あ、柔らかい、ちなみにこのパーフェクトペンシルリフィルがあるらしいです、へえ、どこリフィルの、ここが鉛筆部分が変えられるらしいですね、うんうん、でもなんかこの感じだとなんかさ、ここも結構高いんだろうなって感じ、そう、ここすごいね、なんかあの、うん、すごいこと書いてある、シャープナー内蔵のペンシルエクステンダーにはプラチナコーティングを採用と書いてあります、ペンシルエクステンダー、ペンシルエクステンダー、鉛筆を延長するってことです、エクステンダーの、あー、そういうことか、拡張する、うんうんうん、だからよくあの鉛筆短くなると持てるやつあるじゃないですか、あー、ね、そういうことか、おーってことだと思うんですけど、あなたエクステンダーっていうのね、はい、すごい、セーベンもやりたい、はい、どうぞどうぞ、すごい、いや重いわ、確かに重いわ、ね、これちょっとね、多分ね、エクステンダー使わなくていいうちは使わない方がいいと思う、うん、これ筋トレするぐらい重いよ、うん、最初に書くのこれ、私、うん、最初に書くのこれじゃないだろう20円ぐらい使った気がする、おお、何を書くのかと、やっぱこれ白黒はっきりしたやつがいい、5万円の鉛筆を使ってこの人おにぎり書いてるあ、ね、マジで重い、いや、マジで重い、重くて、ちょっと待って、一回抜き、ほら見て、落とすと軽っ、書きやすい、すごい滑らか、本当に悟空になった気持ちになれる、うん、軽い、速いぞっていう体験もできるところもしなくていいのよ、パーフェクトですねじゃあまあもうこちらのね画用紙に書いていこうかなと思うんですけど、はい、どう半分違う違う、無理無理無理、パワーとファクトで分けるしない、いや負けんなよ俺に育児がなかったばっかりに一本なのよ、はい、伯爵シリーズの安いの売ってるの、そういうの買っとけばよかったなって思ったんだけど、うんうん、ごめんなさい、一本しかないので、はい、使えるのは一人だけですじゃあ拳で、そういうことです、決めるしかない、はい、行きましょう、はい、それではじゃんけん、じゃーんけん、皆さん何県が好き何県が好き、うん、千葉県が好きと言っといた方がいいんじゃないですか、これはじゃんけん、じゃあさやの勝ちだね、ありがとうどういうこと、今やばい、妻と長年暮らしてきて、うん、トップクラスで今意味がわからない風が流れてる、さや、ね、さんだって頭全く使ってなかったね、うん、今まあ産後ですからね、まあ産後ですからね、まあ産後しょうがない、まあでもいいよいいですよ、じゃあいいよさやさん使って、いや、ごめん、いや、いいよさやさん使って、いや、いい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 い、そのいい、そのなんかおばあちゃん家から帰るみたいなのがいいって、ママに内緒にしたか、内緒にするには重てぇ重い大丈夫、ママにねじ込まれる金額にしては重たいのよこれ5万、5万
いいよ、じゃあさやさん使って。さやさん、うん、いいんですか、まあ、なんかよくわかんないけど、負けたらしいから。じゃあゲーセさんもこれで、うん、なんで一発が気になるの。じゃあ僕はあの何の変哲もない安い 2B でいきます。はい、じゃあさやさんも何の変哲もない5万円のカーパック変哲しかないんだよ。でいきます。もう好き放題書きゃいいので、そう、ね、まあ、一応目安で1時間は見ときましょうか。はい、別にこれ守るとは言ってないんですけど、はい、大体1時間ぐらいで書きます。もうじゃあセットするんだって。もういい、聞いた。でも違うの、1時間経ったことを知りたいの。守るとは言ってないんですけど。いや分かる、みんな絵描いてたら集中しちゃうでしょ、うん、まあ、そうね、ね、スタート。初っ端からこれでいくと緊張するから、ちょっとこの1回 HB でさ、ちょっとあの、はい、どういうこと、どういうこと、ウォーミングアップさせて。意味が分かんない、意味が HB で下書きして 4B で書くってこと。もう一回お前だって何の準備体操もしないでさ、うん、トライアスロンいかんやろ。まあこれまずアキレス腱伸ばしてくれないと切れちゃうから。これアキレス腱伸ばしなんだ。これアキレス腱伸ばさないといけないから。そっか、さあ行くよ。おう、大丈夫、これなんか絵的に伯爵、伯爵なんか、ね、伯爵寝てるけどね。寝半ね。トビちゃんお消し消し持ってる、まあ、伯爵には消しゴムもついてますけどね。でもそれでなくてもなんかさ、普通にお店で買ったシャーペンのお尻の消しゴムとかもさ使いたくないのにさ、伯爵のお尻とか使いたくなくない。伯爵のお尻っていうの。伯爵お尻出してください。な、何不敬すぎるだろ。それは不敬さんもお尻出してって言われたらさすがに不敬じゃねって思うもんね。不敬じゃねとは思わないけど出したくはねえよ。すごいさ、変な話していい、うん、え、お尻出す。いや、そうなの。ケンさん今、ね、ついにヒゲ脱毛に行く決心を固めたわけですよ。私動機はパラちゃん生まれたわけです。パラちゃん女の子じゃないですか、うん、パパおヒゲジョリジョリ嫌いって言われたら俺死んじゃうなと思って、あー、うんうん、その危険性をあらかじめ潰そうかなと思って、うん、ヒゲ脱毛行ったんだけどさ、うんうん、実はその時ヒゲ脱毛だけじゃなくて、ついでと言っては何なんですけど、はい、全身行こうと。でもさ、うん、尻付近怖えなと思って。尻出しなよ。毛あるんでしょ、尻出しなよ。怖すぎない。ちょっとそれをさ、最低な乗り越え方してんだけど、うん、でもさ、もっと痛い。さやはもっと怖かった。さやは出産の時痛みはこんなもんじゃないんだって言って、なんか謎の耐え方した。いや、そう、ゲイさんがささやも痛い思いしたから僕も痛い思いしなきゃって、自らなんか罰を求めに行くからようなさ言い方しててさ、だからちょうどいいなと思って。僕もちょうど、まあ確かにメリットもあるけどね、もちろんね。あ、まあね、メリットもあるけど、うん、なんか一緒に痛い思いしとこうかなみたいな。意味わかんないね、うん、なんかそういう発想になって、いや痛いのもまあさやはもっと痛かったわけだしいけるかみたいな、やっぱ耐えねばみたいな。というわけで見てください。あら、伯爵起床しました。伯爵やっときましたか、伯爵、うん、いきます。柔らけー、早い。結構さ、柔らかい系ってさ、うん、馴染みないんだよ。いや、そう、人当たりがいいな。ちょっと伯爵だもん、伯爵だもん、爵やるだけあるよな。やっぱこう上品、なんか持ち心地がでもちょっと気持ちいい。なんかポコポコしてる、うん、ここがなんかポッポみたいな。そう、美味しそう、すごい。普通に怖いです。舐めてみたらいいから、ね、やめなさい。鉛筆なんですよ、書きなさい。でなんかさ、鉛筆っていうとさ、私さ、お母さんの話が忘れられなくて、小学生の時にみんなさ、思い思いの筆箱にさ、思い思いの鉛筆入れてさ、はいはい、授業行くわけじゃないですか。行きますね。さやちゃん小学1年生の新しい筆箱に鉛筆いっぱい入れてさ、授業受けるじゃん、うん、次の日にはもうないんだって、鉛筆が1本も入ってないんだって。分かる。まあ、ね、全然分かんない。話飛ばしすぎだろ、内容が。内容が今、飛んだよ今。いや、お母さんもね、うん、なんでってなったんだって、うん、で、それでお母さんが、うん、なんで鉛筆どこやったのって、なんか全部なくしちゃったみたいなこと言ったらしくて。ふざけてるマジですぐなくすんだって、はあ、だからおしびれを切らしたお母さんがね、鉛筆にリードつけてたらしいんだよね。筆箱とつないで散歩するよ鉛筆。そしたらなんか、ママこれでなくならなくなったよ、ありがとうって言って、うん、感謝したんだ、うん、なんか筆箱にジャラジャラストラップみたいに鉛筆つけてた女がいたらしいよ、うんうん、素直だね、かわいい、うん、これが私の鉛筆との思い出です、うん、でもその話に続きあるの俺知ってんだよ。何？お母さんに聞いてよ。なんだって？そしたらね、どうしちゃったと思う？筆箱ごとなくしたの。そんなこと言ってた？俺そこ続きまで聞きました。うそ、衝撃のエンディングなんだけど。なんて言うんだっけ、そういうの。骨を切らせて肉を立つ。あ、そうそうそう。そういうことではないと思うよ、多分。小陰と発せれば小ごといけってやつです、ね、うんうん、でもなんでお前が小ごといくんだ。でも小入れたくないんだよ、本当は。でも、ゲゲゲゲのゲ、今日は鉛筆食い放題。楽しくないんだった。妖怪だよ本当に、そいつは間違いなく。どうしよう、私パラピちゃんにさ、うん、大きくなったらさ、ママの絵っていつも膝出てるけどなんでって言われたら、なんだろう、動きやすいからごまかすなよ。なんて言えばいいんだろう。ごまかすなよ。ママの絵ってなんかいつも生えてるよね、なんで。
何も言えない人すらいる。え、でもさ、実際どう答えたらいいんだろうね。ね、まあ、言ってしまえば僕の格上ってさ、うん、女の子ばっか書いてるわけじゃん。いや、そう。ねえ、女の子ばっかりなの、うん、父さんはね、女の子が大好きなんだって。なんか違う話されてる。語弊しかないもんね。語弊しかない。なんか違うじゃん、でもそうすると、うん、すごいアカデミックな言い方をするとなるとさ、うん、美しいと思う女性を描いているんだよって言えばいいんだけどさ、中学生ぐらいになった時にさ、うん、お父さんキモって思われたら好きやな、うん、大丈夫だよ、お母さんも十分キモいから。ダメだよ、それ。ね、どうしよう。かわいそうなんだ。やばい。そう、なんかね、そうなんだよ。そうなんだよ、なんてガチ悩みなの。ガチトーン。ガチトーン。いや、なんかだってさ、物心つく頃まで YouTube っていうところは元気なのかなとかさ、実はお父さんとお母さん昔 YouTube ってところでね、いっぱい動画出してたんだみたいな。何動画って。やば、未来怖っ。未来最高。ということで、1時間かかんなかったです。よかった。やったね。よかったです。あの50分で終わりました。はい、はい、ということで伯爵と平民です。せーの、ドンと。おー、なんか似たような構図じゃないですか。あれ、確かになんか2人とも似た感じで、あ、柔らかい感じというか。いや、そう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 、やっぱ 4B だからか、うん、ちょっとね、あの、うん、若干こう画用紙なのでね、はいはいはい、目の粗い感じがちょっとマッチしてね、柔らかい雰囲気になったんだけど、うんうん、結構ほら丸くなって、確かに確かに丸くなってる、うん、ね、本当はね、平民を見下すタイプのね、伯爵だったんだけど。そういう伯爵だったんだ。いろんな人の温かさに触れてちょっと柔らかく、ね、丸くなっちゃったんだ。丸くなりましたね。めでたくない、めでたくない。どうでした伯爵。いや、やね、すごい柔らかいし、なんかね、うん、太くてね、持ちやすい。確かにこれさ、うん、グリップいいよなと思って。い、軽いし、うん、軽くて太くて持ちやすいんだと、うん、あとここがね、なんか、はいはい、柔らかい感じがして持ちやすいんだよね。なるほどね。やっぱり、うん、パーフェクト、トップクラスのパーフェクト感はありましたか。じゃ、パーフェクト感じちゃったよね。なるほど、うん、はい、この子は厳しい伯爵家の息子とそっくりな貧乏人の子です。いつも着慣れない洋服を着せられて、はいはいはい、なんかちょっと恥ずかしいみたいな、うん、あ、だから本当の貴族の子は町に行きたいわけね。そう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 、でもどっか行っちゃったんだ、うん、だけど、うん、そう、いなくなっちゃうのがバレると怒られちゃうから、はいはいはい、じゃあちょっとお前、あの、5万円あげるから、この5万円そこで5万円出る、はい、5万円なりってあれね。あ、そうそうそう、うん、5万円で俺買われたって、うん、僕買われたよってことね。時給5万円の子ですか、うん、時給はい、っていう子ですね、はいはいはい、楽しかったです。あ、いいですね、はい、もうなんかもう男か女か分からない感じになってますね、またね。でも伯爵家の子なんでね、うん、男か女か分からないでしょうね。関係あんの伯爵。いや、ゲンさんめっちゃかっこよくない？僕はもう平民の安画材セットみたいなやつが入ってた鉛筆なんで、1本まあ10円とは言わんけど、多分そんぐらいだよね。でもなんか、うん、安いやつだと思う。だと思いますよ。いや、かっこいい。セーラー戦士じゃん。そうですよ。これ、あの、美少女戦士ですよ。これ、ウサギちゃんです。だから。あ、セーラームーンだったんだ。これ、セーラームーン。あ、原産解釈の新解釈、セーラームーン。あの、ウサギの耳をつけてる。うんうん、で、これ今、こっちもウサギの耳を今から生成してるところ、これ。あ、これ、エネルギーで。今こう、そう、なんか、うん、そう、せめて、この安い鉛筆でもこの品位を足そうと思って、うんうん、金色ペンで、金を混ぜてみた。うん、結局、最後使っちゃったから、差別化できなかったそうで出てきた美少女戦士ですよ、うん、いや、かっこいい。キモいけどね。そう、これだからすごい、もうこれ人々の悪い言葉とかを吸い上げてそれを武器にする、うん、お笑いしなさいって言ったでしょ、宿題しなさいって言ったでしょ、そういうなんか怨念が込められたものの怨念具合で武器になる。今怨念こもってた、うん、こもってる。風呂洗わない、やっぱりあるから、ね、あ、まあね、風呂洗ってない旦那さんに対してはね、うん、裏にきっと奥さんあるから、多分武器になってるでしょうね。これぐらいになるよ多分。え、強、まあ、気をつけた方がいいよ、全国の、うん、パパ、夫、全国の夫気をつけた方がいい、これ全国の妻のお風呂洗いなさいの気持ちが具現化された件だから。いや、しかもピンポイント。伯爵子、伯爵濃いし柔らけよ、濃い、うん、え、めっちゃいいじゃん、上質な黒、結局使ってるし、確かに。まさかここで仕上げし始めるとは思わないよね、みんなね。今からも俺の伯爵タイムじゃない。嘘。どうりで今日の動画が56時間とかって見るのかと思ったよね。なんで作画時間が長い。
はいはいはい、はい、どうですか伯爵のタイム。いや伯爵いいわ。さやからかっさらった伯爵を結局使ったんですけど、あかっこいいね。あでもちょっとあれだね、ちょっと画面が閉まりましたね、うん、なんか人にプレゼントで、うんうん、本当に大切な人とか、そうだね、目上の方へのプレゼントとかに使ったら、うん、確かにおしゃれかもしれない。うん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 、はい、はい、てなわけで今回ですね、こちらの高級鉛筆、ど高級鉛筆、はい、ど高級、おそらく世界一高級な鉛筆、はい、夏美さんじゃあこれは声を大にして言うよ、はい、みんなも買ってね、いいものですよくはあるよ間違いなく、うん、予算が許せばぜひ、はい、ぜひご検討ください、はい、これにて閉幕、ベベン